皆さん、こんにちは。俳優の松村雄基さんは、かつての大映ドラマで共演した女優さんたちについて、次のように述べています。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。同志というより、血のつながらない親戚です。もうずっと一緒に、と述べています。2024年4月4日、俳優の松村雄基さんが、フジテレビ「ぽかぽか」にゲストとして生出演しました。その中で女優の伊藤和恵さんについて語っています。松村さんはかつてラグビーを題材にした伝説の熱血青春ドラマ「スクールウォーズ」で川浜一のワルとして恐れられた大木博士助役を務め話題となりました。同作をはじめドラマ制作会社大映テレビの作品に数多く出演していたことでも知られています。この日はゲストの勝手なイメージについて語るぽいぽいトークのコーナーに登場しました。木曜レギュラーの島崎和歌子さんから、伊藤和恵さんとは同志っぽい大映テレビコンビじゃないですかとのイメージを振られると、丸の札を掲げていました。このことについて、同志というよりは血のつながらない親戚です、もうずっと一緒にいましたと松村さんは語ります。僕は19、彼女は15、6の頃からずっと出ていて、で役が変わって恋人になったり敵対する側になったり、ぐるぐる回って約10年間ぐらいずっとだったんでと明かすと、もう本当に家族といるより長い時間伊藤和恵さんといましたと懐かしんでいました。1作品が半年だったんで、2クールだったんで、2つの作品やるとほとんど1年中ずっと一緒に何年か続きましたとも語り、フィルムだしね、だから一遍には撮れなくて、映画のように1カット1カットで、だから朝から晩までかかるとしみじみ語ります。 MC のハライチ澤部佑さんが、多いんですか、共演者同士でお付き合いしてるとか、2クールも一緒にやっていたらと尋ねると、松村さんは、もうね、例えば恋人役になったら本当に好きになっちゃうぐらいに一緒にいるんだけど、それどころじゃないんですよ、セリフを覚えて忘れて覚えて忘れてがもうと大変さを語って否定しました。島崎さんが、また時代的にむちゃくちゃだったじゃないですか、タバコ吸うシーンはあるしと話を振ると、松村さんは毎日喧嘩してた役でとぶっちゃけます。スタッフとじゃないですよと苦笑していました。同番組内で松村雄基さんに木曜レギュラーとなった女優の白川れいさんから、モテ期たくさんあるっぽいとのイメージを振られると、×の札を掲げて見せました。いやー、モテ期あったかなと首をかしげ、どっちかっていうとドラマなんか出ていた時は同性のやんちゃなお兄ちゃんたちがいっぱい寄ってきていた、女子は来なかったですよと証言していました。 MC のフリーアナウンサー神田愛香さんが、ファンレターの数とかバレンタインはと尋ねると、それはあったな、会った時は1日3000通りぐらい来てた、箱で来ていましたよ、郵便局から事務所に、そういう時がありましたと打ち明けています。白川さんが、学生時代に学ランのボタンとかそういうのもと質問すると、松村さんは、そういうのはなかったです、高校2年でデビューしたんですけど、高校はそれ以降あんまり行けてなかった、だけど中学の時もなかったですと、卒業式で女子生徒から制服のボタンを求められることはなかったとしました。この日経に出演した歌手の朝倉美希さんが、告白できないって感じ、 MC のハライチ岩井勇気さんも、みんなのって感じになっちゃうと話しました。ところで、スクールウォーズや不良少女と呼ばれてなど、前述の通りかつて大映ドラマで活躍した俳優の松村雄基さん、2024年現在私生活は充実しているのでしょうか。彫りの深い顔立ちが印象的で、男臭い雰囲気がとっても人気でした。若手俳優に対して、松村雄基の息子みたいと
褒め言葉として使われることもしばしばだったほどです。ある演歌歌手との男同士の熱愛報道、そして結婚の噂もありました。ですが一方では、松村雄貴さんは病気？癌なの？と心配する声もある様子です。最後に松村雄貴さんの2024年現在の姿をまとめていきたいと思います。松村雄貴さんのプロフィールを見ていきましょう。松村雄貴さんは本名を松村範之といい、1963年11月7日生まれ、東京都文京区の出身です。今のところ松村雄貴さんは独身です。2024年現在まで結婚歴もなく、奥様はいません。ただかつて松村雄貴さんは女優との熱愛報道もありました。その歴代彼女として大きな話題になったのはこちら、女優の伊藤和恵さんと川上麻衣子さんです。まず伊藤和恵さんと松村雄貴さんはドラマで何度も共演した仲です。ポニーテールは振り向かない、地兄弟、そしてスクールウォーズと1980年代の大映ドラマでは黄金コンビでした。ただし伊藤和恵さんとは決定的な熱愛報道はありませんでした。あくまでもドラマ視聴者の噂に過ぎなかったようです。ちなみに伊藤和恵さんは1999年にバンドマンと結婚、2013年に離婚したものの、松村雄貴さんとの親密報道はありません。一方で火曜サスペンス劇場などで何度も共演した川上麻衣子さんは本当の元カノだと言われています。1992年に交際宣言し、家族ぐるみの付き合いだったそうです。松村雄貴さんとは結婚秒読みと報じられていました。ところが1994年、川上麻衣子さん、松村雄貴さんの双方に浮気疑惑が発覚しました。特に川上麻衣子さんの浮気相手はバルセロナ五輪の柔道金メダリストだった吉田秀彦さんです。浮気の事実は双方が否定しています。最終的に2人は結婚することなく、いつの間にか破局したようです。川上麻衣子さんは1996年に同級生のバッグデザイナーと結婚を発表しています。とはいえ川上麻衣子さんは2000年に離婚しました。ただしその後に松村雄貴さんとの復縁報道はありません。2024年現在は結婚歴がなく、独身のままの松村雄貴さん。一方で気になるのはこんな検索結果です。キーワード、松村雄貴の息子が自動で表示されるのは検索数が多いことを意味するものです。ただし松村雄貴さんに息子がいると報道されたことはありません。それでも松村雄貴の息子が検索される一番の理由は、キング&プリンスのメンバー平野翔さんです。松村雄貴の息子かと思ったといった声がちらほら聞こえています。1980から1990年代松村雄貴さんの大ファンだった女性たちの多くは2024年現在は50代くらいでしょう。20代の平野翔さんの母親世代ですから、話題になりやすいトピックと言えそうです。さて松村雄貴さんが結婚しない理由については、ある演歌歌手の存在も話題になりました。それは演歌界のプリンスと呼ばれた氷川きよしさん。松村雄貴さんと氷川きよしさんは2010年に週刊誌で熱愛スクープされているのです。週刊誌の記事では2人が連れ立って歩いている画像を掲載しています。氷川きよしさんが松村雄貴さんの尻ポケットに手を入れ、後からついていく姿が映っていました。松村雄貴さんの所属事務所はこの報道の内容を否定しています。氷川きよしさんとはあくまでも友人だとコメントしています。加えて週刊誌報道をきっかけに2人は別れたとの話もあったのですが、2014年発売の週刊誌では氷川きよしさんの別荘で松村雄貴さんと密会していたと報じられています。氷川きよしさんは2019年に雑誌のインタビューで、これからはジェンダーレスで活動したいとカミングアウトしました。それ以降は
どんどん可憐で可愛らしく、あるいは綺麗なお姉さん化が進んでいます。また2022年12月で活動休止を宣言しており、松村雄基さんと結婚に進むのではと SNS 上で話題になったのです。松村雄基さんが氷川きよしさんと交際を宣言したり、同性愛者とはっきり語ったりしたことはありません。ですが事実上のカミングアウトではと話題になっています。それは松村雄基さんがシャンソン歌手として着々とキャリアを重ねていることが挙げられます。もともとは歌手としての活躍歴もある松村雄基さん、俳優業が忙しくなり歌手活動は休業状態だったのですが、2016年からシャンソンを始めたそうです。2017年からはシャンソン歌手としてイベントやライブにも出演しています。日本ではシャンソンといえばそちらの組合の皆さんとの結びつきが強く、実際に松村がシャンソンにチャレンジすることになったきっかけも新宿2丁目でバーを営むシャンソン歌手との出会いであったそうですからね、と記者は語り、事実上のカミングアウトではないかとしています。また松村雄基さんは若い頃と顔が変わったとの指摘もあります。松村雄基さんの顔が変わったというより、ソフトな印象にイメチェンしたように見えます。2024年には還暦を迎える一方で、松村雄基と検索すると、松村雄基、病気、癌とは不穏な組み合わせといえます。ですが2024年現在、過去10年間まで遡っても松村雄基さんが病気や癌だとの報道はありません。ではなぜ松村雄基、病気、癌と多く検索されているのでしょうか。今のところ指摘されている理由は2つあります。祖母が病気で倒れ、松村雄基さんが在宅介護した過去、松村雄基さんのテレビ出演が激減したことなどが理由として挙げられています。いかがだったでしょうか。今回は松村雄基さんについていろいろと情報を集めてみました。さてここからはこんなちょっと変わった新聞の記事を紹介します。大阪府枚方市の国道1号で軽ワゴン車が乗用車十数台に接触した事故が2010年にあったそうです。管轄の枚方署は道交法違反容疑で車を運転していた京都市伏見区の大工を逮捕しました。枚方署によると容疑者は大量の睡眠薬を飲んで車を運転していたようです。少なくとも14台に当て逃げをしており、家や仕事のことでむしゃくしゃしていたと供述していたといいます。容疑者は事件後に病院に運ばれ、当初は重傷とされていたのですが、その後の診断で怪我は確認されず、枚方署が退院を待って逮捕したという事件がありました。そしてなんとその容疑者の名前が松村雄基容疑者というのです。同姓同名にファンはとても驚いたと言いますが、人違いで安心しました。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。